ゆっくりと12月の明かりが灯り始め、慌ただしく踊る街を誰もが好きになる。僕は走り閉店間際、君の欲しかった椅子を買った。荷物抱え電車の中一人で幸せだった。いつまでも手をつないでいられるような気がしていた。何もかもがきらめいて、がむしゃらに夢を追いかけた。喜びも悲しみも全部分かち合う日が来ること思って微笑み合っている。色あせたいつかのメリークリスマス。